ございます。おはようございます。台湾アダルトエキスポお疲れ様でした。ありがとうございました。もう本当に大成功です。大成功です。今日は池田さん、以前インタビューさせてもらった時、はい、グルメとか、はい、いろいろ巡ってみたいって言ってたんで、はい、お今回台湾来てやってみたいこととかあります？あ、やってみたいことはグルメとか、やっぱ仕事が忙しくて全然他いろいろ回れてないので、なんか面白いところとか名所とかグルメとかそういうところに行ってみたいですね。今日いろいろご用意したんでいいんですか？ありがとうございます。今日はオフなんで。やったいろいろ行ってみたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。どういうとこ食べたいですか？台湾ですか？めちゃめちゃいろいろ観光、観光、はい、あとこっちのそういった事情が知りたいです。あ、はい、なるほど、わかりました。はい、ぜひちょっと行ってみましょう。はい、じゃあ行ってまいります。ピコちゃんは台湾行ったことあるの？あのね、ピコちょうど1ヶ月か2ヶ月前に行ってきたばっかりなので。え、あ、そうなの？そうなの。え、何しに？観光。おー、すごい旅行も好きなんだ。すごいじゃないですか、めっちゃ綺麗。ここ多分インスタスポットですよね。え、じゃあひょっとしてここはカメラ？あ、ここはもしかして丸ごと食べる？そう、行った本当に前です。うわ、すごい。じゃあここはなんかこうおもちゃ屋さんみたいな、そちらとかあるところかな。多分行ったかも。ここ行った？あ、ニーニーニー、これ買おうかと思ったんだよね。本当に？うん。あ、ピコちゃん行ってきてたんだ。そうなの。あら、奇遇っていうかね。うん、ですね、はい、ここは結婚式場です。はい、どうですか結婚式場？いや、すごい素敵だと思いますけれどもなんで結婚式場？ですね、実はですね、はい、ユーザーの方から、はい、一徹さんの、はい、女装になった姿を見てみたいという願望がありまして、ね、実際ちょっと女装になっていただきたいなと。ここでできるんですか？はい、へー、面白そう。続きます。はい、女装、はい、あった、こういうところ。なんか行ったことある？うん、なんかドレス屋さんが台湾って多いなって思ったんだけど、こういうとこが写真館も兼ねてるのか。うん、そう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 、みたいなよ。今回初めて知った。僕は何系が一番ハマると思います？はい、あ、本当だ、すごい人いっぱいある。あ、これは絶対やばいやつだ。あ、懐かしいな。もし僕がさ、うん、女装するとしたらどんな感じがイメージで合う？どういうのかな。でもやっぱり元気系よりはしっとり、うん、なんか和服とかも着てほしいなって思う。あ、和服ね、うん、確かに和服。着物とか浴衣とか、うん、ドレスもいいけど。人生でやったことあるんですか？お仕事で軽くはなんちゃってではあるんですけども、ここまで本当にメイクつけて衣装もしっかりしたものはないですね。ドン・キホーテで売ってるようなやつでしか着たことないです。例えば僕すごいすね毛が濃いんですけれども、パンツスタイルとかはないんですか、女性の？本当に結婚式場のドレスがすごいたくさん。いや、これピコちゃんにも着せてあげたいね。やだ、入るかな。確かに。いや、でもなんか調節してくれるみたいよ。そうなんだ、うん、じゃあ安心だね。うん、綺麗、うん、すごい。身長高いからロングドレスとか似合いそうだね、うん、いや、あとすね毛がね、これいいですよね、ちゃんと消えるし。どうですか、イメージは？ちょっと鏡見てみていいですか？
あ気持ち悪いですよね。きっとメイクさんがすごく素敵に仕上げていただけると思うので、多分これリクエストした人は僕のこといじめてやろうと思った方かもしれないですけども、ざまみろっていう結果になるかもわかんないです。はい、これしましょう。好きな人の女装とか見たい？リコちゃんはどうかな。髪型はこのまま見てみたい気もするけど、見てみたくもない気もするから、ドキドキするね。おお、ドキドキします。いいところで、なんか新しいね、趣味見えたれちゃったらどうしよう。よくなんだろう、本気で女の子っぽく見せる写真になるんだったらなってみたいですけどね。そんな変わるのかな。おお、それはすごい期待してる。めっちゃセクシーにしてほしい。リコちゃんはなってみたい女性のタレントさんとかいる？憧れの誰かな。でも、うん、リコはちょっと体型がグラマラスだから、こう細い体型の人になってみたいなって思う。もう七尾さんとか佐々木希さんみたいな。すごい、つけまつげ。いや、つけまつげとか大変だったよ。女の子のメイク、ちょっと気持ち分かった？いや、分かった分かった、もう本当昼も シルエットはいい感じ。このポーズもね、あの人のコンセナサイズ教えてもらったの。徹子です。徹子ちゃん、あ、で、顎をこうした方がいいよって言われた。なんかやっぱラインが男なんだって。やっぱ輪郭が男の人ちょっとね、女の子と違うから、から隠しなさいって。なんかいいですね、意外に悪くないんですけど。僕はどうしたらいいですか？一気に見ますね。それはやっぱり人に判断してもらう。ここすごいですね、ここ。なんか窮屈ですね、女の子って。目と歩き方が。でもなんかこれ実際性的な目で見られたら、この大変さも気にならなくなるかな。ちょっと回ってみたいです。どうする、こんな街中にいたら。可愛いなって思って見ちゃうな。あー、ごかけてる。でもこうやって外歩きも可能なんだね。みたいね。うん、許可を取ればなのかな。可愛い、上目遣い、このハニカミ以外もいいね。どうですか、歩きに。いやー、びっくりするぐらいみんな何もなかったかのように目線合わせてくれなかったですね。ミチコさんも歩きながらすげー下ばっかり見つけました。そうですね、ちょっと恥ずかしかったのかもしれないです。もっと堂々とこうしてればいいんですかね。あー、そういうのいいですね。台湾の人本当びっくりするぐらい気づいてるんだけど、気づいてない。ユーザーからの願いがあるんで、ちょっと読んでもらって。あ、あるんですか。見て見ぬふりを。はい、そうそうそう。顎に両手のグー当てて、上目遣いのぶりっこ。あ、これやってみたい。うん、これまずやってみます。じゃあ、あごに両手をグーにして、これもすげえ嫌だから、ちょっと、はい、あ、こんなポーズピコもやってます。リクエストだったのね。変な汗出るね。こう振り切れて
って NASA が言ってた先生らしくていいね。やっぱ一人じゃ雰囲気が出ないからってことで、うん、プロデューサー見てる見つめ合う。やっぱ上目遣いってあれ難しいんだね。あ、怒った徹子先生。かわいい。かわいい。いやこれはどうだったピコちゃん。え、すごい可愛かった。あ、本当。うん、でもなんかこうどのドレスがいいかなってこう悩んでる一徹先生とか、うん、こう女装した後にちょっと恥ずかしがってる一徹先生見れて、うん、こうちょっといいね。あ、そっちか。うん、ここで、うん、そんなねスタッフさんが選んだ一徹先生の可愛すぎる瞬間トップ3を発表したいと思います。うん、はい、ちなみに選んだのはさっき映ってたプロデューサーさんです。いや、ありがたいね。これ趣味が分かるね。うん、確かにそうだね。うん、それも気になる。うん、ではじゃあ行きますよ、うん、はい、第3位はこちら、うん、おー、スタッフと見つめ合う一徹さんですが、うん、ポイントは、うん、あえて隠していないその輪郭、口元だそうです。あ、逆に輪郭がポイントだったんだみたいだね。伊哲先生はどうですか。いや、俺はやっぱ女性らしさが出ないから隠そうとしてたのに、うん、なんだろう、プロデューサーの新しい癖を発見した気分だよね。でもすごい、うん、別に伊哲先生隠すほどの輪郭そんなゴツゴツしてるわけじゃないからすっきりしてて、うん、いいね。この見つめ合ってる写真。2位もいきたいと思います、うん、続いて2位はこちらです。え、何これ。これちょっと目線を反らしてるのかな、うん、ね、この横顔も綺麗なんですが、この画像からのこちら、はだけた肩。あ、これちょっと不意になんかこう手を下ろした瞬間に落ちちゃ、うんうんうん、ずり落ちちゃったんじゃないかな。一徹先生どうですか、うん、いや、なんか照れちゃうな、これからそので、うん、プロデューサーさんは、うん、このずり落ちた瞬間にちょっとムラッときたってことだよ ね、 だからすごいなんか目が落ちちゃったんだろうね。照れちゃうなって思ってそんな目で見られちゃうね、うんうん、そしてじゃあ A コアの第1位はこちらです。なんだろう、おー、いやーこのカメラ目線。一徹先生どうですか。いや、それは僕に聞くかな、ピコちゃん、ね、これはないんじゃない。あ、そう、うん、かわいい。いや、しかもこの後、うん、また確かに本当にかわいいからスタッフさんにかわいいって言われて、うん、ちょっと照れて目をそらした一徹先生の写真もちょっといいんですよ。ありますか、この次。わかったもうやだ恥ずかしいみたいな。あ、でもね、これだとちょっと輪郭が分からなくなってきてるから、うん、こっちの方がいいかもしれない。女性らしいのかな、うんうんうん、まあ、ちなみにですね、まだまだ紹介しきれなかった可愛い瞬間がたくさんあります、うん、そちらをですね、アガル TV の公式ツイッターで随時紹介していきたいと思いますので、皆さんお楽しみに。ピコちゃん上手伊哲先生、写真館の他にも観光って行ったの。いや、だからさっきピコちゃんも行った、うん、大人気の観光地行ってきたんだよ。お、じゃあその VTR もきっとあるんだろうね、うん、はい、じゃあまずは前半です。 VTR どうぞ。